電気が効かないポケモン。地面タイプですね。任せてください。私にはサイホーンがいますから。と、いきなり割り込んできたこいつは誰だ？初音ミクみたいな髪型してるわね。男。だよな、かなり奇抜なファッションをしているが。どうやらこいつが、マルマインのキャプテンっぽい。だがこれまでのキャプテンと比べて、ちょっと非協力的じゃないか？なかなか厄介なのが出てきたわね。荒ぶることはいいことと考えているみたいだな。なんちゅう危険思想の持ち主だ。登りさんと一緒に山を登り、勝負に勝ち。さらに高く登るため、オーニョーラを呼んでもらいます。オーニョーラ、ニューラの進化系か？ニューラは大好きなポケモンだから、とっても楽しみね。剣盾でもだいぶ活躍してたもんな。さあ、一体どんな姿をしているんでしょうか。おおお。なんか、全く思ってたのと違う。顔面にギザギザの模様。なかなか奇抜なデザインだな。あとなんか、垂れ目になってる？ニューラって目が鋭いイメージあったからさ。若干おっとり系になってるよな。ちょっとびっくりしちゃったけど、慣れたらきっと可愛く思えてくるんでしょう。そうだよ、ゴリランダーの時と一緒だぜ。これからいっぱいお世話になりそうね。よろしくね、オーニョーラ。おお、こうやって崖登りができるのか。あれ、もしかしてこれ、私後ろのカゴの中に入ってる感じ？ああ、ネズコと同じ状況だな。まさかこんなところでネズコの気持ちが味わえるなんて。とにかく、これで探索できる範囲がかなり広がるな。さて、ツバキとの対戦。相棒は毒タイプのスカタンクみたいなんで、マルマイン戦を見据えた、サイホーンの地面技の練習にぴったりね。さすがだぞ、タイプの相性を。はいはい、バッチリ理解してますよ。それではいよいよ、マルマインに挑みます。今回も厳しい戦いになりそうだぜ。止まることは死を意味する。攻撃を避けるために動き続けろってことね。嫌な奴かと思ったけど、結構いいアドバイスくれるじゃない。さあ、マルマインはどこだ？まさか。木の中。これはビリリ玉だよね。事前に発表されてた翡翠の姿だな。き、来た、こいつがキングだ。すごい怒ってる。これが翡翠のマルマインか。こっちは割と想像通りのマルマインだったわね。と、電気の玉みたいなの出してきた。ちょ待って、上からビリリ玉降ってくるんだけど、卑怯だぞ、他のポケモン使うなんて、てかビリリ玉の命をなんだと思ってんだ。完全に自爆要因だな。くそー、なかなか近づけないから沈め玉を当てられない。しかもこの光る玉、速度は遅いけどめっちゃ追尾してくる。なるほど、こりゃ確かに動いてないと死ぬな。く、一発当てるので精一杯だ。おい後ろ後ろ。やば、これ相当むずいよ。かなりの長期戦になるかも。おわ、マルマインの様子が。飛んだ？やばそうだぞ、離れろ霊夢。うわぁ、めちゃくちゃ光ってる。なんというエネルギーだ。大爆発すんのか？それはさすがに。マルマインもただじゃ済まないでしょ。にしてもすごい迫力だ、さすがキング。とてつもない放電。よし動きが止まってる。今なら沈め玉当てられる。いやポケモン投げるとこだろ。やば、間に合わなかった。あまりにも沈め玉当たらなすぎて、先にそっち投げちゃったわ。またさっきの攻撃来るまで待つしかないな。よし今度は成功。やっちゃえサイホーン、相手電気タイプだから、有効だないはずよ。一匹で突破できちゃうんじゃな。エナジーボールだとひどいよ、4倍弱点だよ。電気が効かないポケモンって言うからサイホーン連れてきたのに、のぼりさんの嘘つき。一番頼りにしてたポケモンが一発でやられるとは、大きな誤算だな。仕方ない、助っ人角ポケモン。ヘラクロスに頑張ってもらおう。確かに角生えてるけど、ぐさって刺す感じの角ではないな。でもこの角で切り裂くことはできる。まずは通常でどれくらい入る？お、結構いいじゃん。マルマインは電磁波。えぐいえぐい。でも麻痺しただけか。ちゃんと動いてくれればそこまで問題ないな。頑張れヘラクロス、ワンチャンこの力技で倒してくれ。とりあえず動いたのはナイス、あとはダメージだ。これいったんじゃないの？ああ惜しい、あとちょっとだ。雷、これは外れたか？
威力高いけど命中不安定だからな。でも2連続で撃たれた。しかし耐えるヘラクロス。だが次のターンしびれて動けず、返しの雷が決まり、ヘラクロスはやられてしまった。でもこれだけ削ったのは立派よ。ナイスファイト。とどめはモジャンボ。最近捕まえた親分個体だから、レベルはめっちゃ高いよ。マルマインと同じだな。よしこれでかなりゲージ減らせる。やはりチャンスだと削れ方が違うな。攻撃されてる時は基本的に逃げて、もう一度ポケモンバトルに持ち込むべきだな。次のバトルでは、モジャンボが怠慢で勝利。なぜか地面技抜群じゃなかったけどね。調べたら電気草複合タイプみたいだな。全然地面に弱くないじゃん、むしろ強いじゃん。炎タイプとかが正解だったのかな。その後、マルマインの出す弾の色が緑になり、攻撃もさらに激しくなった。これはマジで油断してると死ぬな。ただ、ウィンディの時みたいにパニックにはなってないわ。だんだん避け方が分かってきたから、多分いける。おい、弾二つ目出してきたぞ。大丈夫、走り続ければ追いつかれない。そして焦らずに、あの光の外まで逃げるんだ。うわでもさっきまでと全然違う。範囲が広すぎるぜ。うおーおー頼む間に合ってくれ。回避でなんとか切り抜けた。よし、あとはもうポケモン投げずとも。沈め玉だけでいける。ほら、さっさとおとなしくなりなさい。お、やったか？いやー、大変だったよ。こうしてみるとただのボールなのにな。あ、笑った。やはりマルマインも苦しんでたのかな。お礼に雷鎚プレートをもらったわ。これなんか、いろんなポケモンからもらってるんだけど、何に使うんだろう。とにかく、一件落着してよかったな。椿さんも今回の騒動を経て、反省しているみたいね。さて、次がいよいよ、最後のキングだ。多分今回のマルマイン以上に強い。しっかりと準備をしていかないとね。ということで、私たちはそろそろ失礼するぜ。チャンネル登録や高評価、よかったらよろしくね。それじゃあまた他の動画で会おうな。バイバイ。皆さん、最後までご視聴、ありがとうございました。この動画を見てくれた方に、おすすめの動画を貼ってみたよ。ぜひぜひ、そちらの方もチェックしてみてね。チャンネル登録も、まだの方は画面上のアイコンからできるから、どうぞよろしくお願いしますなんだぜ。それじゃあ、また別の動画でお会いしましょう。まったねー。